おね。はい。俺何それあ、俺出たらね、もうジエンドです。ゲームオーバーですね。はい。なんかスポッて抜けましたね。はい。お、すごいですね。いい音しましたね。はい。綺麗ないい音しましたね。お、すごいですね。いい音しましたね。はい。あ、なりました。観念するかのようになりましたね。はい。あ、はい。しっかりやりましたね。あ、はい。しっかりやりましたね。もちろんです。はい。すぐなりましたね。これはなりやすい。あ、なりましたね。あ、受けた瞬間に来ましたね。今のは私の膝が鳴りました。いい音しますね。しましたね。ちょっと力入れる。大丈夫です。自分の健康。変な感じ。そうなんですけど、見たかった。大丈夫かな。みんなが凝ってるんじゃないですかね。
腕は。それと肩甲骨の。これ新日のやつなんです。あ、そうですね。いや、なんか僕は見たことある。ライオンのマスクがプロレスも見る。最近は僕ちょっと分かんないんですけどね。団体が増えてるのでよく分かんない。痛いですか？グイグイいってますね。これも最初よりありやすい。で、さっき背骨調整した時に少しお尻とかさらっとこう見たり、あれは力入りやすい高速になるんで、この人って大体力入りやすい。無意識に。こをどう克服かっていうのは難しい。単純に少々のことではどうってことないっていうぐらいの筋肉をつけてもらうと。なんかジムとかない？ご近所に。女性だけ乗ってる。ありますね。カーブとかね。女性だけのほとんどおばあちゃんだけのだってちょっと問題発生。そうですね。これやっぱり左に凝ってるっていうの左の方が今少し浮いてる感じ。落ちると思うんですこれ。そう落ちると思うんです。これですね。これ反対の手で上から軽くつ引っ掛けれると思うんですよ。はい。その状態で後ろ反らしたり、体前に出たり、横に持ったりですね。そうすると猫背調整。これがある以上丸くできない。丸くなってるところが丸くできない。でこっちはちょっと誘導しますので、まず作っている感覚を覚えておく。やろうとすると書いてない。これだけでなんとなく自分ができてるかなと思って。簡単に手を入れたら下がります。下がります。一本でもたまらない。これはないです。皆さんそうです。自分でやるときはここピタッと最初つけてもらって、ですり入れるように少しずつ上に上げていってもらう。でこっちの手で少し上げてあげる感じ。そう。それでここ空間作らない。そうです。そういう感じで、手でここに来てほしい。中心に。そう。できるだけここに首を。それでね、場所さえ分かれば、つく高さなんですよね。で、そっち頑張ってみていたら。そう。持ってき方で自分でもできるようになりますので。別にこれができたからないですけど、ここの動きもより動くようになりますね。
身長測ってとか背中もたれてみてもらってどうですか？かなりきますね。なんか平べったくついた感じはねあると思いますね。こういう感じで、やっておりますね。はい、じゃあ今日はどうもありがとうございました。はい、はい、ちょっと今日はですねはるばる四国から来ていただきました。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。今日は来る前はどういうお悩みでしたか？前は、ずっと、左の方の肩甲骨あがずっと凝ってて、はいはいはい。で、YouTube の方見ていただいてますね。はい。まあね、僕の肩甲骨を剥がすやつとか、あとはありましたね。ポキポキ入りやすい。あれも以前見させてもらって、受けてみたいなっていう感じで。はい。実際受けてどうでしたか？痛かったですか？いや、もう気持ちいいのとびっくりしたのと。そうですよね。皆さん受ける前痛いとか怖そうとか言うんですけど、意外と受けたらそうでもなくてですよね。はい。まあ栄養となってましたね。そうですね。はい。で、まあ今までつかなかった後ろで指組むやつとかでもね、右はできなかったですけど自分でできるようにね、そうですね。なりましたので、まあこれも自信持ってまた家帰って運動してもらったらなと思いますね。はい。また大阪にフェスがあったら来てもらったらなと思いますけど、はい。今日はどうもありがとうございました。ありがとうございます。はい、こんな感じで。